よし、準備万端だな。よっこらセット。あはは、私、飛んでる、飛んでるわー。負けちゃった。このカチューシャに勝つなんて、なかなかのものじゃない。バカと煙はなんとやら、皆様こんにちは。チャリティーイベントが、チャリオケアイベントに見えてしまう病気を患ってしまった T1 スタイルズです。今回乗っていく戦車は、スゴーーク久しぶりの登場、アメリカンティア7駆逐戦車、T25AT、前回登場した、M36 ジャクソンの開発ルート一つ上の戦車ですね。区画よし、機動力よし、貫通もそれなり、隠蔽もそれなりと、ティア7としては、日の打ちどころの少ない駆逐戦車ですね。バージョン 9.13 現在、プレミアム戦車としたアルエミール以外の全てのティア7駆逐戦車に乗ったことがある私としては、ティア7で一番扱いやすい駆逐戦車だと思っています。ちなみに2番目はチャレンジャーです。隠蔽率が悪くない代わりに、四方の制度をやや下げた役パンといったところでしょうか。地形を這うような戦術が生きるので、非常に使い勝手がいい戦車で、長らく愛用しております。ちなみに四方は、重戦車の T29 とそっくりなスペックです。もちろん精度で大幅に勝っておりますがね。防順周りがそれなりに硬いので、格下の弾を弾くことも多く、頼もしいですね。私の動画投稿初期時代からの長い付き合いでして、頻度こそ少ないものの、上の開発を進めている現在も、楽しく使っております。ごたごたうるせえな、俺が見たものを優先で撃ってくれよな。だがしかし何も見えてこないんだよな、アクリオスくん。ほら見えた、あれだ、あの重戦車を撃ってけろ。あれは橋の向こうだから撃てねえよ、クリオスさん。ムキー。名人さんの言う通りでさ、たとえ車線が通っても、一瞬過ぎて当たる気がしないんだよね。お前らそれでもアメ車乗りか、しっかりしろってんだよ。いや別にアメ車はそんな精度マシマシじゃないしさ。当たる気がしませんな。じゃあ名人さん、こんな網をたほっといて、次のポジでも行きましょうか。あ、もう俺来てるんですわ。え、やだー、早いのね。いやいや、俺なんかは早くも遅くも自在にコントロールできるテクニシャンでしてな。ちょっと名人やめてー、中学生だってお子さんだって、家族でだって見てるって言ってるのに。よほほほほ。下ネタ担当官は健在ですぞ。なあなあスタイル、網オタと下ネタ、どっちが気持ち悪いよ。え、何言ってるのサクリオス。どっちもに決まってるじゃんかよ。な、なんだと？そんなこと言うたってスタイルさん、アンさんだって、クランチャットで下ネタ発言しとるやんけ。いいかい、僕の下ネタはね、もっと上品なんだよ。さて茶番は終了だ。見つからないようにかなり後ろ目から定番ポジに侵入成功。ここから15メートルルールに頼りながら狙撃していきましょう。ちなみに簡単に話せば15メートルルールは、目の前の茂みが透けて見えないくらいに下がったところから撃つと、より一層見つかりにくいっていう基本テクニックです。なんて今更説明もいらないか。駆逐戦車はもちろん、重戦車や軽戦車乗りならみんな当たり前にやってるもんね。そもそも前にどこかで話をした気もするしね。知らない方はささっと調べて覚えましょうって、クリオスが口を酸っぱくして言っておりました。いや確かに言ってるけどさ、なんかここで言われると、俺が悪役みたいじゃないかよ。いいかクリオス、お前はタイガージェット死んだ。いや、アブドーラザブッチャーなんだ。なんだお前、それじゃあまるで俺が太ってるみたいじゃねえか。違うのか？否定はしない、しかしあれだ、お前は楽に痩せすぎなんだよな。ふふ、スマートと言ってくれよクリオスくん、そちらの方が賢そうだ。その発言が賢くなさそうだぞ。もう黙っとれクリオス、知っててボケてるんだから。いやだからいい加減俺も集中して撃たねえといけないな。なんせこの15メートルルールってやつはね、車線がどう通っているかわからねえ場所で使うと、てんやわんやしちまうんだよね。まあ今してるんだけどさ。どこで誰の車線が通っているのか、慣れない場所でやるとさっぱりだ。さっき定番ポジとか言ってなかったか？うん、多分ここは定番なんだけどさ、定番がゆえに、敵の決め打ちももらいやすいからさ、普段はもっと下がってだったり、別の場所に入るんだよね、私。
そんなもんでね、必死に車線が通っている奴を探す、おまぬけスタイルさんなわけだ。まあダメを稼げているからな、いい感じだ。いや、だがしかし、西側が突破されてるし、早くも残機に差が出てきているなぁ。西は時間を稼ぐ、だから東は落とすんじゃねえぞ。あ、やだ、これ、もしかしてさ、スナイパーモードにしてるから敵が見えづらいのかも。はあ？あ、こっちの話、気にしないで。でも結局はスナイパーにしないと狙いにくいんだから同じか。とにかく、こっちはバシバシお仕置き中だぜ。重戦車だらけだからな、ここを突破されたらもう負けがチラチラしてくるなぁ。ヘルスに大きく差が出始めてるね、もっと削っていかないと。やっと一両撃破、ヘルスを削るより数を減らすべきだよな、こういう時は。ではポルシェティガーさん。あ、いや、こっちだ、こっちだな。何を今更ながら、数を減らすのは基本ですよね。数を減らさないと、自分が撃たれる機会を増やしますからね。って、あれ？もううちらしか残ってないの？はぁ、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 はぁ。え、マジで？そこでやられちゃうのかよクリオスさんや。あとは敵軍のレイプショーですよ、スタイルさん。そんなやだよやだよ、たとえ敵が可愛いお姉様だとしても、襲われる側にはなりたくないよ。いやいや名手、襲われる楽しみも知っとかなあかんよ。結構です、遠慮しておきます。まあしかし、こうなら引き打ちで戦うしかないですな。幸い、ティガーもおりますし、まだ視界を頼って撃てますしな。さっきから視界に頼りっぱなしで、ほぼリポジしてない私ですけどね。なんか珍しいなあ、こうやって隠れて撃って、駆逐戦車っぽい駆逐戦車をしているのも、普段ならガンガン前に行っちゃうけどさ。さすがにこっちに敵重戦車が多すぎたね。まあ代わりに俺がガンガン陣地転換してお掃除中なんですけどな。さすがはスコーピオンキングさんだね。ピープルズエルボーのバーゲンセールってわけだ。なんやそれ。話せば長くなるがな、ロック様のプロレスは世界一なんやで。なんやわからんが、また名手のプロレスネタか。ぐ、味方の虎が囲まれてきたな。早く数を減らしてやらないと。しかし今のでついにバレた、少し顔を出すタイミングや場所を考えないとなぁ。あらまあんなとこに体力が多いブラプリさん、いよいよもってしてピンチです。あれを削り切るには我々の総攻撃が必要ですなぁ。ですね、アメ車の力、見せてやりましょうぞ。見せきれへんかった。しっかり頼みますわ。次は大丈夫、ブラプリさんは硬いからね、しっかり狙わないと。よしよし。ブラプリはダメージや DPM が低いからね、防衛には向いてるけど、ああやって攻め込むのは苦手なはずだからね、しっかり狙っていければそこまで怖くはないはず。私も最近乗り出した戦車なんだけどさ、思いのほか楽しくて、びっくりした戦車なんだよね。まあなんかベラベラ話してたら猫さんも来やがったな、ああいうのは先にやらないとヤバそうだな。でもブラプリが粘着してきてる、やっぱりこっちが優先だよなぁ。しっかり狙わないと、やっぱり安定しないか、今は交代して戦わないとまずい気がするんだよね。うむ、やっぱりブラプリは深追いはしてこなかったか、うまくターン制に持ち込んで潰したいところだな。いける、チャンスだ。あかんわー。え、なんで今突っ込んだんですか名人。く、重戦車を3枚も残しやがってー、ムキー。そんなに攻めなくても、玉受けぐらいはしたのにな。一言欲しかったぜ。残るはポルシェティガーにカーベヤ人。どちらもヘルスはだいぶ減ってるし、深くを生かして飛び出し撃ちでいけばまだやれるはず。今一撃を入れられたのはかなり大きかったな。こちら側に入ってサイド入れられればやれるな。こういう時に、こいつの地形にマッチした特性が生きるってもんだぜ。しっかり狙ってー。いないと外れるのでー。次で決めましょう。なんかさっきのアドバンテージを無にした感じがするが、ダメージ交換をしてでも次は決めよう。これで残るはカーベヤ人、ダメージをもらってでも押し切ってやるぜ。しっかり狙ってー。いたとしても、ダメな時はダメなので、接近戦にしたいと思います、はい。なんかあれだよね、こういう局面で最近よく外すんだよなぁ。特にこれ、山田病ってうちらは呼んでいるんだけどさ、山田さんもよく、大事な時に外すのよね。
感染しちゃったかもなー。まあでも仕方ない。そんな時もあるさ。当たる時はバンバン当たる。ダメな時はダメ。割り切ってかないと、ストレスでやられちゃいますしね。なかなかヒヤヒヤする試合だったなー、これは。戦闘結果です。マスターバッジ、大口径、トップガンを獲得。スタイルさんには珍しく、イモイモ作戦で稼げたというなかなか頑張った試合だったのではないでしょうか。いや、成績云々ではなくてね、よくここまでイモイモの我慢ができたなーっていう頑張りね、にょほほ。T25AT は、隠れてよし、機動戦もそれなりにこなせ、他国の同格と比べて、アメリカらしさが一番光っている戦車なので、かなり良い戦車だなーと感じております。ダメージ、貫通、不覚なんかがね、一番生きているティア隊の戦車って感じですかね。現在はこの上の戦車、T28 に乗っているわけですが、これがまただいぶこいつとタイプの違う戦車でしてね、違う楽しさを見出してたりするのですが、その戦車の登場はまたいずれ。連続でアメリカ駆逐戦車を投稿、とはいきませんのであしからず。次回はそうですね、大理解になるかと思います。実はですね、先日、カッターナイフで、右手の人差し指、中指、薬指の第一関節付近を、ざっくりと切ってしまいましてね、これが少し深めの傷で、痛むのでね、しばらく夫から離れているんですよねー。あ、別に自殺願望とかないですよ、慣れない事務仕事をやったせいですので。そんなもんで、次回は代理で誰かに頼む予定です。さてさて、今回はここまでになります。ご視聴、ありがとうございました。それでは皆様、またしばしのお別れですが。まったねー。